今日はチャレンジャーとしてコールされました。第32代三冠ヘビー級チャンピオン、そして川田、何を思う、今運命のゴングだ。ロックアップ、どうする、ブロックしました。再び押し込む橋、体勢を入れ替える。さあか、綺麗に分かれました。またこの武道館で三冠のベルト、あの時のね、やっぱり川田の表情というのはね、詰めても名前は出さなかったですよね。そのあたりさすがですね。橋本は返上しなくてもいいと、あの防衛できるようになったらやればいいという、ね、やはりこの敵を下さなければ V3 で橋本戦、そうですね、ね、見事な言い方ですね。離れます。兄出る橋本、けさ蹴り、張り手、けさ蹴り、ラッシュする、腕をひねる、髪の当たりが切れました。足を払うか、足を払っていく、ステップオーバーするか、01を橋本共に背負って、この大きな戦い、日本武道館決戦に打って出ました。ファンのコールに後押しをされて、こういう大きな勝負になると何起こるかね、あの左右するようなことも。そして川田の蹴り、ローキックです。オーバーローで返していく、それぞれの蹴りなんですが、ロー違いはありますか。あの、そうです、この場合はね、はい、キック系の蹴りなんですよね。空手の蹴りとキックの蹴りですね。そうですね、ガクガクっと来てましたね。来ましたか。水面でやる場合もあるわけですよね。35キロの巨体が乗る、その痛めた膝、しかしあるのか、肘を落としていく。膝十字に出るアドバイス、今悪くなってしまったようです。その膝攻撃、1万6000人の大観バックドロップはない、非常に厳しい、はい、前蹴りを放つ、スピンキックを見せるか、はぶらついたぞ、前蹴りを放つ、膝、仕方への攻撃はやめません。そうですね、もうリスト取ってるんで、なかなかね、橋本も逃げられないですね。なんとか今度は十字、おっと来るか、そうですね、さあ、そして今度は35キロあります、ショルダースルーで切り返していく、前蹴り、内をえぐる、連続、連続ですね、バックドロップですよね、さあ、それ、だいぶ控えてますからね、あっと、エンドまで来てます、嫌な思いしましたし、この一戦を見つめて、またのミドルキックが、キックですよね、足を取る、手が棚を落とした、痛めている、下から。バックスシュート出た、ミドルキック、今顎に入りましたね。そして円髄、もう一度離すか、いや、膝だ、倒れません、共に意地がある。左右のエルボー、川田はご覧のように、ジャンピング、ダウンだ、抑える、日本武道館、大観、膝を落とす、プラムを狙うか。